ていると話していました。避難する皆さんにお伝えします。停電で道が暗くなっている恐れがあります。道路に物が散らばったり、地面にひび割れができたりしている恐れがあります。足元に気をつけて避難してください。また信号が消えている恐れがあります。車での避難で十分お気をつけください。情報はラジオや携帯電話のワンセグでもニュースできます。放送を聞いた人は周りの人にもお知らせください。部屋の中では、暗い部屋の中では、暗黒、お互いに声を掛け合いましょう。足元に散らばったもので怪我をする恐れがあります。室内でも足元をかけなど注意してください。安全を確認しながらそれをうまくしてください。もう一つは余震で倒れる恐れがあります。午前2時46分ごろ、東北地方で3以上を観測した地域は、震度5強で秋田県内陸南部が崩れることがあります。震度4が青森県の三沢市、五戸町、震度4で、岩手県の宮古市、富士市、遠野市、また震度3が北海道の函館市、青森県の青森市、十和田市、由布市、白米町、今里村、野辺市町、下辺町、横浜町、西和賀町、金ヶ崎町、平泉町、住田町、大月町、広野町、それから宮城県の一部市内でも履物を履くなど注意をしてください。安全を確認しながら火の始末をしてください。ろうそくは余震で倒れる恐れがあります。注意をしてください。午前2時46分ごろ、東北地方で強い地震がありました。この地震による津波の心配はありません。震源地は岩手県を震源の深さは 50km、地震の規模を示すマグニチュードは 6.0 と推定されています。男性は、コンクリート建ての建物のイラストの警察官が、引き上げるような揺れが10秒以上続いた。棚から物が落ちるようなことがなかった。現在のところ被害の通報は入っていないが、状況を確認するためパトロールを始めていると話していました。2時46分ごろ、東北地方で強い地震がありました。震源地は岩手県沖、震源の深さは 50km、地震の規模を示すマグニチュードは 6.0 と推定されています。この地震による津波